こんにちは、クリメです。今日はですね、久々にですね、フォーカスライトの ISA2 を使っていまして、でフォーカスライトで初めてですね、ユニバーサルオーディオ 1176LN を通してます。で、まあ、使い心地をちょっとお伝えしたいんですけれども、はい。で、まあ、波形でちょっと割れないかを注意しながら撮ってるんですけど、まあ、ここのインプットとアウトプットがですね、まあ、バランスが難しくて、ある程度の、ボリュームがここに来ないと、ここ針が触れないんですね。まあ別にコンプかけなくていいんですけど、まあちょっと試してみたいので今やってるんですけど、で ISA2 はですね、まあ、2チャンネルあって、1、2ですね。で1チャンネル目にこのマイクをインしていて、でセンドリターンの、TRS のインアウトがあるので、それで1176通って、でフォーカスライトからアウトしてプリズムサウンドのライラットに行っています。で、今日はノイマンの TLM102 なので、ファンタムオンにしていって、まあゲインとトリムはまあまあいい感じに合わせて、で、ハイパスフィルターですね、まあ、ローカットを入れてます。でローカットマックスにすると 420Hz からカットしてるんですけど、多分 6dB オクターブカーブぐらいですかね。で、まあ、ミニマムにすると 16Hz からカットになってまして、まあ 100Hz 前後がいいと思うので、まあ大体その辺にしました。でこの TLM102 が結構低音がバーンって出てしまうので、まあ取り音の段階でこのぐらいカットしておくのがいいかなと思っています。はい。でここでですね、1176のインとアウトなんですけど、まあ、インが小さいと針触れないし、で今度アウトを大きくしちゃうと波形がクリップするということで、今はもうクリップしがちなんですけど、ちょっとアウト下げますね。はい。で、インを、で、まあ、これインアウトのバランスがまあ、逆ハの字みたいに言われるんですけど、そこはあれなのかな？あんま気にしなくていいんですかね？うん。結局インプットで、まあ、これスレッショルドが、固定ですよね。固定なのか、プログラマブルなんとかなのか、可変なのかちょっとわかんないんですけど、まあ、とりあえずスレッショルドいじれなくて、まあ、どんだけ突っ込むかっていうので、変えると。で、レシオが4対1で、アタックは最も遅く、リリースは最も早く、にしてます。うん。で、針が今、結構触れてますかね。もうちょいやめようか。はい。まあ、このくらいですかね。うん。うん、はい。で、このくらいにすると、ノイズほぼないですね。フォーカスライト。なんか SN とか、まあ、総合的に、このニーブ 1073SPX の方が、いいなって気はさっきしてたんですけど、つまりちょっとバランスが難しくて、なんか今、まあ久々に使うのもあってフォーカスライト、ちょっとバランス取りづらかったんですけど、今やっとバランス取れましたね。はいはい、ああ、OK。ちょっとヘッドホンのボリュームが下がってましたね。うん。はいはい、OK。いい感じに聞こえてきましたが、やっぱり 1073SPX の方がいいですね。うん。
マイクプリの音質もそうだし、ノイズ比もいいですね。17サランゴ、2部の方が。なので、フォーカスライト、ちょっと自分的には、まあ、もともとね、ルパートニーブデザイン、ルパートニーブさんが作った会社で、まあ、これも名機だと思うんですけど、ちょっと自分的には使いどころ難しいかもしれないですね。で、面白いのがこれ、インピーダンスをわざと変えられるっていうことで、今 ISA110 っていうのにしてるんですけど、ミディアム、ハイ、ロー、ISA110 っていうふうに4段階切り替えられるんですね。で、ちょっとした音質の違いを楽しめるっていうやつですね。うん。まあ基本はシンプルなんですけど、で、まあ2チャンネルあるので、ボーカルとギター同時に、まあレックみたいなこともこれでできちゃうんですけど、どうなんでしょうね。マイクプリの音質は、まあ買った当時は好きだったんですけど、いろいろ機材比較してみると、まあ、機材整理するとすると、フォーカスライトはなくてもいいかなって気もちょっとしてきましたかね。まあ、かなり久々に使ったんで、慣れてないっていうのもあると思うんですけど、うん。どうかな。まあ結構、音的にはなんか、密度の高いっていうか、みっちり詰まったような音っていう印象なんですよね、フォーカスライト。うん。で、ゲインもめっちゃ稼げますし、これスイッチがあって、これにするとかなり小さいんですけど、はい、ちょっとさっき聞こえなかったと思うんですけど、まあスイッチがあって、マックス80デシベルだったかな。めっちゃ、ゲイン稼げるんですよね。うん、っていうので、まあ、面白いマイクプリーなんですけど、まあ EQ もコンボもついてないと。純粋にマイクプリーだけですね。で、フォーカスライトの音を楽しめるんですけども、まあ実際どうかっていう、感じですね。うん。まあ、オーディオインターフェース内蔵のマイクプリよりは、まあいいんだろうなとは思うんですけど、ただまあ、MS-2588M のマイクプリもいいし、そこは好みなんでしょうかね。このクオリティになると。うん。まあ、好きかどうかで言うと、やっぱ1073の方が好きですね。マイクプリは。うん、あとまあ万年もいいし、うん、っていう感じですかね。はい、まあとりあえず久々にフォーカスライトを使ってみて、で初めて1176に通してみたんですけど、まああと編集してみてどう感じるかとかどうなるかちょっとやってみたいと思います。はい、お邪魔しました。